きまして、私が言うか、あれ、続きまして、私らが最近ハマっている曲といいますか、告知だ、忘れてた。ハマってる曲といいますかって告知だとかっていきなりなんですけどぐだぐだだな。来月告知させていただきます。すみません笑ってる。私たち路上ライブを毎週できる限り日曜日の夜9時頃から夜12時までやっていて、それとあと来月の14日にですね、月曜日なんですけど、何回もね、ここのライブさせていただくたびに言っている柏ドームさんの知り合いがアコースティックのライブするよって誘ってくれて、そこに出演します。今日来てくれてるお友達もコウゴさんって言うんですけど、コウゴさんも出てますので、皆さんぜひ遊びに来てくださいはい。